あれやさ、今日の数にさ、教科書にしてもらっていいかな。こっち？いや、こっちに振り返らなくてもそっちに見せてもらえばいいじゃん。やだよ。何勘弁してよ。俺の手前に切り替えなさい。あいついいよ、さ聞かねえもん。カッター持ち歩いてるとかさ。しょうがないな。じゃあ後で5倍の、そうだな、1ゴレ。それありがとう。じゃあ私は今日会議だから。失礼します。そこに。お久しぶりです。あまり嬉しそうには見えませんね。コーヒーでも飲みますか？そうですか。じゃあまたお話をしましょうか。ゆうや。どうしたの？いや、別に。
なんで先生言ってくるの？はい言うやじゃん。それ言うや。これ先生なんで？言うやだから昨日。他はね、放課後とか先生がいて。いきなり呼んですいません。赤羽君、最近よく眠れてますか？夜何度も起きたりとか悪夢にうなされたりとかないのであれば大丈夫です。少し心配になって。僕今日あまり体調が良くないので。そうでしたか。失礼しました。無理だけはしないようにしてください。